ます。メンタルコーチコレスマスノブの情熱メルマガ第112回目のテーマは、あなたの大切な夢に向かってについてお話します。七転び八起きという言葉があります。人生は何度失敗してもくじけずに頑張ることが大切です。あなたも1歳の時、歩き始めた時、何度も転んだはずです。一度も転ばずに歩けた赤ちゃんなんていません。転んでは起き上がり、転んでは起き上がり、その時に辛いとかもうやめたいとか思ったでしょうか。そんなことは全く考えなかったはずです。なぜなら転んだことを失敗だとは思っていないからです。ただただ歩きたいという夢に向かっていたからです。発明王のエジソンは電球を発明するときに1万回の失敗をしたと言われますが、実はエジソンはこんな言葉を残しています。私は失敗したことがない。ただ1万通りのうまくいかない方法を見つけただけだと。うまくいかなければやり方を変えてあと10回です。そしてさらに11回、12回、13回と成功するまでやってみましょう。今日もあなたの大切な夢に向かって歩みましょう。今日の名言です。人は何度でも立ち上がる。立ち上がっては倒れ、立ち上がっては倒れ、その足元はおぼつかないかもしれない。けれども立ち上がったことは一生忘れることのない、かけがえのない記憶となる。これはマハトマ・ガンジーさんの言葉です。それでは今日もあなたの心に情熱スイッチオン。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。